しない？いらないじゃない。さあ、その前にね、しんちゃんの挨拶がおしようと思ってるけど、それは配信するかしないのかっていうもんで。30分から始まってるじゃない。じゃあ、まだ、そして40分スタートで待ってるのに。40分の1分前に僕じゃあ挨拶して、いいでしょう。聞こえるように。入ってる、パッパッパッパ、いいですか、はい、うちのダーリンでちょっと紹介する、はい、皆様こんにちは、こんにちは、これちょっと30分だったんですけども、10分押してこの後12時40分から、ここ宮島大正院中庭、国の中庭において宮島に幸あれ、お送りいたしたいと思います。配信の方も合わせて12時40分から開始いたします。今日は3組のアーティストに、出演していただきます。1人目は、シンガーソングライタートキ、広島を中心に、活動しているシンガーソングライターです。で次は、大分からやってきました首藤綾乃、女性シンガーでございます。等身大の歌を、アコースティックギターで一本で歌い上げる女性シンガーでございます。そして鳥ヘッドライナーはサチアレ、清水時、竹内大作、矢竹宏美による3ピースバンドでございます。この宮島に幸あれ、タイトルにあるに、宮島に幸あれと幸せの歌、愛の歌を、響かせてくれることになっておりますので、皆様、ご期待いただければなと思います。そして今日はですね、チケットという形ではないですけれども、投げ銭スタイルで、お願いしております。感じたままの気持ちのままを、いただけたらなと思っております。ではこの後12時40分、まずファーストアクトはトキです。ちょっと待って、ごめんごめん、ちょっと待って、あ、thank you。
俺は価値もないのに生きてる。二酸化炭素吐いてる。 SNS で見るバリゾンをお前何者も早飽きたよ。けどそうは口にできねえ。俺はただ地面を掘り続ける。手にした忠実か、あとを追う喪失か。俺は誰に感謝を告げるべきかわからなくなった。どうせなら花に生まれたい、通りに生まれたい、月に生まれたい、産んでくれてありがとうと言いたい。
い方、男は低い方。ララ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 ラ。女子は高い方、女子は高い方。その調子で、その調子でみんなね。おい、ラスト。教えてくれ。どうせなら花に生まれたい、鳥に生まれたい、月に生まれたい、産んでくれてありがとう、そう言いたい、産んでくれてありがとう、産んでくれてありがとう、そう言いたい。ラララララララ、どうぞ。ララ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 ラ方々にはしんどい時期ですけれども、いやもうね、三好から来た僕らにとっては、いやまるで春、あったかいです、最高です今朝朝、7時とかに家を出てきました、こちら現地にもね、いろんな仲間が今日集まってますけど、オンラインで今日は配信をしてまして、オンラインのプロフェッショナル、竹友さんに今日は来ていただいて、配信が昨年よりも、何百倍もかっこよく配信できてるでしょ、かっこいいでしょ、これアーカイブをご覧いただける方々もぜひね、見てみてください、最後まで。改めまして今日は宮島に幸あれということで、オープニング時をお届けします。今日は、スペシャルコーラスゲスト、ゆりオンコーラス。Let's welcome this next song. It's called 学校には行きたくなくなる。文字を読むのが嫌いなんじゃない、空気読めって空気が嫌いなんだ、計算が苦手なんじゃない、計算じみた社会にうんざりなのさ、きっとあの頃は楽しい場所だったのさ、じいちゃんばあちゃんたちの見てきた国とはちょっぴり違う今、学校には行きたくなくなった、ううううう、都合のいい言葉を並べてズルをしてる俺も社会も同じさ、ああああ、
学校には行きたくなくなった仲間ができないんじゃない仲間外れを作る風習が嫌いなんだいじめられてももうなんともないだけど心の底をぶつけてくれるやつもいない結局あの頃は生きるのに必死だったのか死にたい奴らばかりが増えてゆくこの国の片隅に追いやられ学校には行きたくなくなったはないんだと断言されると胸が詰まるんだああああ学校には行きたくなくなった、今日もたくさん小さな仲間が集まってますよくこの坂を上がってきたね元気だね間違えて一番上まで行ってる人いるよ必要だったんでしょう今日ね天気も良くなってよみよしでは暮らしがだいぶ、充実してきて仲間たちと家族と一緒に、三好の古民家で今ね暮らしていますオンラインでね初めて見てくれてる方もね初めまして今ね広島の三好市というところにね、住みながら音楽をずっと紡いでいます今ね自分のオリジナルソングを歌い始めてからだいたい12年くらいが経ちましたけどその間いろんなことがあってねいろんな旅を経たりとかいろんな出会いがあって今に至っています時は小中高一般の学校には通ったことがありません、全て家で勉強するというね在宅学習ホームスクーリングという方法で勉強をしましたそういったかね家で勉強してるんだよ ね家が一番勉強だよ、ね、学校はその答え合わせだからねね勉強してるよね
そんな形で、いろんな過去のいろいろ経験がまた歌になってきているような、先ほどの曲はそういった曲でした。まあ、学校がなくなればいいとかそんなことを思ってるわけでは決してなくてですね、今実際学校で、素晴らしい場を作ろうとしている仲間たちともいっぱいつながってますし、素晴らしい学校の先生、校長先生ともいっぱい出会っています。で、大人たちのエゴだったりとか、大人たちの都合でいろんなことが行われたり行われなかったりということで、もっとそれぞれが本当は心地いいなって思う場をただただ選んでいったらいいのかなというふうに感じているので、どんな場もね、人によっては心地よくて人によっては心地悪いので、トキはホームスクリーンという方で育ったんだよということを言うことによってね、あ、そうか、学校じゃない方法もあるんだななんていうことを感じてくれる仲間が出てきて、そこからまた自分の好きなね、自分の一番心が震えるワクワクする生き方を選んでいってくれるようなきっかけになったらいいなと思って、こういった歌を歌っています。そういった場作りとしても、今月から三好のうちの隣のお家も空き家になったので、その空き家を再生活用して今、自然子ども園おかげさま屋という形で、スタートしました。そこで若者たちもシェアハウスをしながら子どもたちと戯れて、一緒に里山で、農業をしたり、田畑をして DIY をして山に入って、川へ行って、そのような暮らしが、実際に始まろうとしていまして、3月に、始まったところです。実際ね、この、音楽の活動を通して、このおかげさま屋の方のちょっとしたクラウドファンディングを今月から6月ぐらいまでかけてやってみようかなと思ってまして、時のこれからの新しい教育の形っていう、トークライブを、ぜひ主催したいなっていう方をですね募って、その、売り上げをですね、そのおかげさま屋の運転資金にしようかなというふうに思ってます。空き家だからといって買ったらですね、屋根が壊れてたので、屋根の修復だけで200万かかっちゃったので、これは大したもんだということで、ちょっとクラファンしないと金ねえぞということで、まあ僕らも金ないのに屋根直すところが僕ららしいなっていうところで、でもなんか仲間たちといい場所を作っていける自信があるので、そういう有機的な方法で広がっていったらいいなっていうふうに思っています。こうやって生きづらいなって感じている社会の裏側には、しっかり愛と命の、世界が広がっていて、そんなことを、歌ってくれている曲を歌おうと思います。息子の青がお腹にやってくる前に、くれていた曲です。バースを聴いてください。私のママを見つけた。
ラキラしたプレゼント個性や強さや弱さを病気や障害それらさえも選んだのこれがママへのプレゼント本当は3曲の予定でしたけど今日ゆりちゃん来てくれたんであともう1曲やりたいと思います。この後は首藤彩乃そして幸あれ控えてます。よかったら最後までどうぞよろしく。Take me back to the summer, summer, summer.I can fly back to the scene where we cried, sharing our dreams. We were young, we were dumb, we were looking for nothing but freedom, and that was all we needed. All the rules changing, none of them fading. All my friends moved out, see what the city first was all about. Take me back to that summer.We knew nothing wrong, singing all the songs together we belong. Running through my mind to see who I become. Back to the memories to remember I've been loved. To remember I've been loved. あの頃は何も持ってなかったけどきっと金もないけど互いに夢を語り合ったような繰り返し誰しもが言った文法なんだとそんなことは聞こえなかった今だけを生きていた Take me back to the summer その日差しが燃える情熱がここまで待つ僕はしたLanny, Lanny, 戦ってゆくあの日の僕らも Lanny, Lanny
back to the scene where we cry. Sharing our dreams now. Take me back to the summer. We knew nothing wrong. Singing our songs that we knew we belong. Running, running, running to my mind. To remember I belong, love. Take me back to the summer. To remember I belong. この後は瀬戸彩のありがとうの時でした。今日はねオンラインで投げ銭ができるようになってます。この概要欄 YouTube 見てくださってる方々、概要欄をねクリックするとその中に、投げ銭チケットっていうのがありまして、一口500円で買うことができて、かける2かける3かける4という形をすると、500円以上、投げ銭をすることができるようになっています。それではこの後も楽しんでいってください。ありがとう。ウォThank you.
こんにちは。首都綾乃と申します。よろしくお願いします。まずは1曲、平和を祈り、いろり、噛んじゃった緊張してます。平和を祈りながら歌いたいと思います。ブラウン管の向こう側、かっこつけた騎兵隊がインディアンを打ち倒した。ピカピカに光った銃で、できれば僕の憂鬱を打ち倒してくれればよかった。神様には色を送り、天国へのパスポートをねだるなんて本気なのか。誠実さのかけらもなく笑っているやつがいるよ。隠しているその手を見せてみろよ。ありがとうございます。改めまして、首都綾乃と言います。私は1年前に大分県からやってきました。で、広島に移住するって決めて、その次の日か2日目がこの大松院での宮島に幸あれのライブだったんです。それで、なんか私がなんで広島に移住してきたかと言いますと、なんか
そうだな、暮らしを磨くことで音を磨くっていうなんか修行をしたいなって思って、それで広島に来させていただいたんですけど、ちょうどそこら辺に座っていて、なんかもうエネルギーにブワーってやられて、今考えても泣きそうなんですけど、もう号泣をタラタラしてたことを覚えています。でなんかやっぱりこんな、なんかね、歌詞とかもすごいけど、その歌詞を聞いて共感して涙するとかじゃなくて、もうただエネルギーを浴びて涙が勝手に溢れちゃうみたいなのがすごい印象的で、こんな風になりたいなって思ったことをすごい覚えています。で今日はなんかそれからやっと1年が経って、何を歌いたいかなって思った時に、それから1年間すごい幸あれの皆さんとかその周りの方々にとってもお世話になったので、その幸あれっていう曲を作ってきまして、なんだろうな、ラブソング兼他己紹介兼ありがとうの意味を込めて幸あれって歌を歌って、次バトンタッチしたいと思います。今日は最後までよろしくお願いします。それではお聴きください、幸あれ。愛する理由は出会っちゃったから、愛する理由は出会っちゃったから、そう言ってキラリハニカムの地球からたくさんいただいてるから、与えることは自然なこと、見返りなんて求めずに目の前の人に手を差し出す、そんな彼らがみんな大好きさ、大きく広い背中に憧れる、どんな時も僕たちのヒーロー、ヒーロー、心を向けて寄り添ってくれて、わけも隔てもなく接してくれてありがとう、ピンチの時は頼りになるし、疲れた顔はめったに見せないし、たまに叱られるけど信じてくれてありがとう、そんな彼らがみんな大好きさ、大きく広い背中に憧れる、どんな時も僕たちの太陽、太陽、なんせ大
最後の日、あなたは何を思う？
最後の日、oh, oh, あなたは何を思う、oh, oh, 人生最後の日、oh, oh, あなたは何を思う。いっぱい喜んだ、いっぱい怒った、いっぱい悲しんだ、いっぱい楽しんだ。何を見てきたのか、何を聞いてきたのか、何を伝えてきたのか、何を感じてきたのか。Walk home、人生最後の日。Walk home、 あなたは何を思う。 Walk home、 そして仲間と出会った。 Walk home、 あなたは何を思Thank you.
求め合える仲間さ。痛みも笑顔も分けてくれよ。恨みも妬みも聞かせておくれよ。満員電車に揺られ脅かされ、変わってく明日を飲み込む俺ら、生きて生きて生きていて、不安に煽られ振り回され、何が本当か分からずにそれを抱いて抱いて抱きしめて、視線の正体、打ち上げ花火に乗っかって遥か遠くへ行こう。 Yes I can I believe it With you in I 世界には変わる。恐れているんだ。
のかも、yeah. Oh, come on. 作られた常識さえ視点を一つ変えてみて、人の苦しみに嘆いている僕たち、子供たちの未来にエールを送っていたい。全ての命が主人公だから、全ての人が主人公だから、打ち上げ花火に乗っかって俺のストーリー聞かそう。 Yes I am I believe in You and I 世界を変える。どうもありがとうございます。宮島に幸あれ、幸あれです。あの時のバースがね、子供たちがこう遊んでる声の方が主人公で、いい BGM かけてくれてんなみたいなねそういったやもんな。そうそうそう、すごく良かったです。はあ、あの 3.11 昨日 3.11 ね、あの非常にこうみんなの記憶に残る、深い深い思いのある日だと思うんですけれども、なんかこう当時自分は遠くにいて、テレビでかラジオでね流れてくる、東北の方のね現状をこう耳で聞きながら、映像を見ながら、どこか遠い国のような話がしていてね、今ロシアとウクライナで喧嘩してるのを見てもね、やっぱりこうどこか遠い国の話のように思えて、うん、でも自分にとっては8月20日っていうのがすごいリアルにあって、7年前の広島の土砂災害でね、近所でたくさんの人が亡くなって、うん、なんかそれぞれ
何でもない何でもない日でも心に記憶に残る日がそれぞれみんなあると思うんですけどね、やっぱ遠くに思いを馳せてもこの短い手足ではなかなか届くこともなく、今目の前のね、皆さんと一生懸命やっていくことが自分にできる精一杯のことかなと思っています。今日はね、みんなの子供のキャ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 言う声、足音、みんなの眼差し、そんなものをこう感じきりながら、ここで演奏させてもらえたらなと思います。でね、なんか殺し合いしたりね、そんなことをしていますが、やっぱりこう SDGs とかね、いろいろ言ってますが、芽が出て花が咲いて枯れて散って土に帰ってまた芽が出て、本当に全ての命がね、ちゃんと生ききる、どんなことでも、どんなクソみたいな人生でもね、楽しい人生でも最後までやりきっていくことが最も誰しもにできる一番のことかなと思います、どんな人生でもそれぞれ違う個性を生かし合いながら、また今日もみんなと一緒にいれて、多分明日も一緒にいれてそんな日がずっと続けばいいなと思います。今日は画面越しで見てくれている方、実際にこうして集まってくれた皆さん、どうもありがとうございます。全然違うけど、全然違うけど、この大きな地球の生きる意志の一部である同じ命、いろんな物語をみんなで奏でていきましょう。ではまだまだ歌います。
いんだ。あなたを抱きしめることさえできない。抱きしめることはできないけれど、ね、感じてみて。僕らは一つ幸せだ、幸せなんだ。 We were born separated, we forgot we were one. 幸せだ、幸せなんだ。 We were born separated, we forgot we were one.昔から日本だけに限らず世界中できっといろんな病とか災害だとかある中で、いろんな科学者やいろんな研究者がいろんな手を加えて加えて、いろんなきっと解決策を探してきた中、一番無力だと感じられる、弱き、当時のお母さんたちや子供たち、きっとお母さんたちは一番の、子供たちに与えられた一番の、お守りっていうのは、この思いのこもった言葉たちなのかなと。してるよっていう言葉とか、そのまま言葉のお守りって曲です。聴いてください。頑張れ大丈夫ありがとう、生きてる信じてる届いてる、響いてる、愛してるよ、愛してるよ、感じて泣いてる、笑ってる、愛してるよ、愛してるよ、うふうふう、愛してるよ、愛してるよ。
してるよ愛してるよ そばにいるよ そばにいるよ ありがとう 生きている帰り咲くぜその瞬間歌え太陽の歌をその声は届く歩き出すあなたへ歌え月のようにその声は響く
太陽の歌を、その声は響く歩き出すあなたへ、歌え月のように、その声は響き光さす彼方へ、そんな感じですよ。いやなんかね、こういいっすね、こう太陽も出てきまして、なんかね、こういつも打ち合わせをするわけですよ、いろいろね、1分1秒狂わずに、言葉一つ間違えずにね、打ち合わせをするわけですよ、社会人たちは、ね、でも子供たちは時間通りになんか生まれてこないわけですよ、それがやっぱり自然の摂理でね、で僕たちの仲間はなんか本気で風と打ち合わせしちゃうやつとか、予算を一切決めないでフェスを開催しちゃうやつとか、絶対に時間通り来ないギタリスト、アーティストとか。でもなんか結局こう最高の時間になってしまうっていうね、なんか信じきる力っていうのかな、なんかそういうものをね、こうどこまで信じられるか挑戦しています。決してだらしなくしているわけではありません、挑戦してるんです。自然と共に生きるということを挑戦してるだけなんです。いいこと言ってくれるじゃん。そうでしょ、まあなんかね、まあ、そんなみんなが自分らしく生きていけたらいいなと思うんですが、やっぱり世の中には時にはね、大変なことも起きまして、我々も土砂災害っていうのがあってね、そこにエールを送るっていう気持ちでこのサチアレも結成されました。そうね、自然と共にって考えたら、やっぱり人間の都合だけじゃなくてね、土砂災害が起きたら、ずっと大好きだ綺麗だなって見てた山の土が突然土砂とか言われてね、ずっとこう自分の暮らしを守ってくれていた屋根とか柱が瓦礫って言われちゃったりね、突然ある日突然なんか邪魔なものになってしまったりね、でもそれはやっぱり人が作り出したもので、なんか一つものの見方を変えてね、愛のある気持ちで自然を見て、その大きな大きなね視点からこの地球にいる全ての命っていうものを見た上で、人がどう生きていくかみたいなことをね考えるために、まあ崩れた山を見て、溢れた川を見て、その自然の気持ち、そしてそこで痛みを負った人の気持ち、なんかそこの痛みや苦しみの中にちょっと視点を向けてみました。夏の雨です。聞いてください。ごめんね。
に刻む闇を流した涙の跡を一緒に遊んだ小さな川のほとり花粉やみたいな。よかった、みんなもノリノリで一緒に今日この同じ空間をこの肌を浴びましょう、ね、最後の曲です。初めて入ってきてくれた方もいらっしゃるんじゃないですかね。ありがとうございます。今日はオンラインでね、配信をしています。この配信先は TOKI のねオフィシャル YouTube からあります。皆さんおかげさまでね、TOKI オフィシャル YouTube、1000人を超えることができました。いいよっ、いやいいよっ、ミリオネア。いや、まだそれはミリオンには達成してない。サウザンドだよ、サウザンド。あの YouTube チャンネルからね、またご覧ください。いろんな最近過去の映像、いろんなものが出てます。さっき歌ってた曲たちのミュージックビデオなんかもあります。ぜひご覧ください。そして今日この YouTube の概要欄から、そしてこの現場でも、投げ銭スタイルで今日は開催しています。夕
YouTube からはですね、概要欄から一口500円で、投げ銭ができるチケットが買えるというようなことになっていまして、一口でも二口でも、何口でも買えるようなスタイルになっています。あとですね、今日は今日から急に作りました、サチアレのグッズがございます。なんとオンラインでしか買えないんですけど、T シャツとかね、昨年サチアレ作った、アルバムでロックダウンというアルバムがあって、そのロックダウンのアルバムの、グッズがあります。そちらが、マグカップだったりとかいろんなものが、出来上がっているので、ぜひ、YouTube の概要欄に貼ってますので、そちらをご覧いただけたらというふうに思います。思います。ずっとじゃあほんまに最後の曲にしたいと思います。これからもこうやってね、音と暮らしでみんなと、響き合っていきたいなというふうに思います。自分たちの曲のように最近歌いまくってますけれども、この曲シアターブルック佐藤大治による、もう一度世界を変えるのさ、もう一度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 、何度でも何度でも世界を変えるのさ。今日は最後までいてくれて、聴いてくれてありがとう。サチアレ、宮島にサチアレ。そらさないで、耳を澄ましてみよう、もう一度世界を変えるのさ。目をそらさないで、耳を
気を変えるのさ。世界を変えるのさ。どうもありがとうございました。サチュアルでした。ありがとうありがとうありがとう、今日はトキ、そして首藤彩の演奏ありがとう、そして配信竹友チームありがとうございます。イエーイ。じゃあ今日はこちらで、配信の方は、配信とライブの方は以上でございますが、この後も皆さんいい時間を過ごしたいと思います。今日はアーティストの物販も、会場に置いてますので、気になる方、何かお土産に、思い出に帰って帰りたいなという方は買って帰ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。宮島にサチュアレ。